ライブも後半、客席がざわめきました。高田さん、なんとステージの上で寝てしまいました。飲みすぎてしまったようです。でもそういうことが時々あると噂に聞いていたお客さんたちは大喜び。高田さん、高田さん、うん、渡さん、奥さんの悪口言って。お二人の悪口言って、あのね、それはおかしい、すごくいい、僕は言ったことない。じゃあ奥さんのいいところ。そのうちステージの上で本格的に寝入ってしまった高田さん、お客さんの一人に促され目を覚ましました。では聖火点がある。歩き疲れてはヨドラ通り、隙間に潜り込んで草に埋もれては寝たのです。ところ構わず寝たのです。歩き疲れて草に埋もれて寝たのです。歩き疲れ寝たのですが、眠れないのです。近頃は眠れない、お顔を引いては眠れない、ゾゾラ引いては眠れない、威力をされては眠れない。